皆さんこんにちは、ダイスです。今回はポケモンソードシールドやっていきましょう。ポケットモンスター5個の劇場特別マイル券、皆さん購入しましたでしょうか？私は購入して、前回と前々回セレビーとザルード受け取るっていう動画をしたんですけど、ザルード受け取りの時にもらったあのキャップに着替えようと思います。これなんかさ、このあー髪型つけられないんだった。はい、まずい。マリーちゃんの髪型だとつけられないぞ。ちょっとヘアメイクしに行かなくちゃ、忘れてた。いらっしゃいませ。今日はどうしましょう。ちょっとですね、ヘアアレンジを変えないといけない諸事情がありまして。何にすればいい、何だったらできるんだっけ。いやツインテも確かダメなんだよね。ポニーテール系も確か帽子がかぶれない。どうする、お団子も帽子できないよね。刈り上げ、パーティーアレンジも帽子できないんじゃなかったっけ。脇にあるから多分かぶれなかった気がする。ん、ボブヘア、ボブヘア帽子、ギブソン、あギブソン帽子つけてたっけ。あベリーショートにしようか。初めてショートやってみますね。これだったらいけるよね。でパッツにしよう。あなし、流す、あ流すにしよう。で色なんか久しぶりだからちょっと変えますか。レッド、ピンク、何だったら合うんだ。黒かな、黒ですね、黒にしたい。でメイクはちょっとそのままにして、これだったら多分帽子かぶれるし、女子版彼に近いんじゃないかな。とっても似合ってるわよ。すごい短くしちゃった。あこれはこれでなんかすっきりしたよね。で帽子をかぶろう。このためにマリーちゃんスタイルをやめるっていうね。これほら、良いですよね。ズーム、はい、ということで劇場でもかぶっているあのサトシの帽子着たかったのでこれにしました。ですると帽子をかぶると今のこの格好じゃちょっとなんか違う気がするので、若干ね着替えもしてきたいと思います。はい、できました。ピカチュウの道着セットをベースにちょっと作った感じです。で今回ですね、この帽子をかぶるにあたって、ほら見て見て、帽子ピカチュウ、これでお揃い、めちゃくちゃ嬉しい。ピカチュウ、ピカチュウお揃いになりました。でこれがねやりたかったんですよ。あのキャップピカチュウだと何種類か、 3DS だよね。サンムーンの時だっけ、ウルトラサンムーンの時だっけ、受け取りができるコードがあったと思うんですけど、そこで受け取ったことがある方もね多いんじゃないかなと思います。あのキャップがね結構違ったりするんですよね。で今回私が連れてるのが、このピカチュウ、このピカチュウです。で親がねサトシになってるあのサトピカくんですね。でアローラの時に受け取ってるから、アローラ地方から来ましたになってます。で持ってるのはウィッシュリボンで、今回はこのサトピカ帽子ピカチュウと一緒にお出かけしたいと思います。お揃いでめちゃくちゃ嬉しい。で今ね撮影しているのが8月の9日、私の撮影日の時間軸だと、あのピカチュウとかねピチュウとかが出てくるイベント中になってるので、
ピカチュウの巣穴を探してピカチュウを当てたいなと思います。あの、私ピチュウとかピカチュウの他にこのポケモン出てくるっていうのが出んねって思っていたんですけど、あ、なんかぶつけられたバッフロン、ミミッキュなんですよね。で、まだミミッキュの巣穴を見てないので今日見つけられたらいいなとは思うんですが、で、立ってる巣穴の数がちょっと少ないので確認しに行ってまた消して新たに巣穴を出しに行きたいと思います。で、ミミッキュの巣穴はガラル図鑑に載ってたからミミッキュの巣穴にあったことがねあるっていう方もね多いんじゃないかなと思うんですけど、私実はまだミミッキュの巣穴出会ったことがありません。あの、出そうと思って塊入れたりとかっていうのはしてたんですけど全く出る気配がなく今に至るっていう感じでした。なので今回のイベント中でミミッキュが出てきてくれると嬉しいなとは思ってるんですが、会えないね。ピカチュウしかいない。とりあえずピカチュウ倒しにピカチュウで行ってこようと思います。よろしくお願いします。ピーカーピーカー、あ、メスっ子だ。ピチュウ、はぁ、あ、リザードンが黒リザードン色違いだ。ダイムックスの巣穴の中に出てくる、まあ、ポケモンの巣さんのピカチュウでピーカーって言うんですけど、あ、やばいな、ちょっとピカチュウでかくするとすごい、あの、や、ごめんなさいやらせてもらっちゃおう。あの、ミュウツーで頑張ります。メスピカだった。声がね全然違うんだよね、大きくなった時に。いや、でもお揃い帽子めちゃっちゃ嬉しい。ピカチュウ、ねえ、ほら全然違うでしょ可愛さがまたね変わりますよね、ピカチュウの声の違いで。かわいいな。ちょっと帽子浮いてるんだね。わ、君に決めたが見たくなるわ。君に決めたピカチュウマジ泣きますからね。もう今年の映画のココも確実に泣くんだろうなとは思うんですけど、やっぱポケモンっていいですね。とちょっとあの違う話しながら、あの今回のねピカチュウ戦行こうと思うんですけど、皆さん、あのオリジナルアニメの公式 YouTube ポケモンチャンネルの白鳴の翼見ましたでしょうか。最終話になるんじゃないかなって思うんですけど、第7話公開になりましたよで、私ね全部もう一回ね見返したんですけど、最後ダンデさんの話だったんですが、あのソードシールドの中のストーリーの時に感じてたダンデさんのそのなんていうの、人物像とちょっと違っててかなり感動しました。あと、第1話に出てきた男の子も最後のね第7話出てきてたんですけど、いや、いい話でした本当にね。今回のね白鳴の翼はローズさんとかオリーブさんの2人がソードシールドだとあれ敵なのかなって、ちょっと敵とは違う立ち位置なんですけど、そのソードとシールドのストーリーの時のイメージが強かったんですけど、あ、人物像が違うっていうのに感動して、そう、あの言葉ちょっとおかしいんですけど見直すじゃないですが、まあ、ローズさんって本当はこういう人だったんだとか、あ、オリーブさんってこんな過去があったのねっていう風に見てたんですが、ダンデさんもそうで、ね、なんていうの、ソードとシェルだとホップくんのお兄ちゃんっていうところの目線からも見てたけど、なんかねチャンピオンはちょっと孤独なんだなって思ったりしましたね。いや、まだ見てないっていう方はぜひ見てみてください。あ、ちなみにね、第6話可愛かったです。
何がとは言いません。第6話は可愛かった。ゴーストタイプのね。ゲンガーとかゴーストとか出てくるんですけど、可愛かったです。いいもの見させていただきました。で、もうちょっと時間が経ってからもう一回見返そうかなって思ってます。多分なんですけど、だって第7話を見終わってからもう一回第1話に戻って私の場合は見たんですけど、ちょっと時間が経つと多分感じ方がまた違うと思うから、もう一回見ようって思ってます。で、一応ね、全7話なんだよね。なので第7話の空で完結なのかなと思います。革命の翼、一応最終話がダンデさんの空っていう回になってますので、まだ見てないなっていう方は YouTube のねポケモン公式チャンネル行くと見れるので、ぜひ見てみてください。すごくいい話だった。あとはアニメのピカチュウ可愛いよね。さあ、アニメもですね、私のところだと、私の住んでるところだと週遅れとかになっちゃったりするから、公式チャンネルとかでね見たりするんですけど、やっぱねピカチュウが可愛い。あと出てくるポケモンもちょっとずつね多くなってきてるし、まだですね、先週の分から見れてないんですけど、1話ちょっとぶっ飛んじゃったかもしれないなって思いながら、この後ね見ようと思います。とてもいいよね。まあ第5はオニオンなんですけど、オニオンすごくいいです。続きないかなって思ってるんですけど、まあ分かんないからね、続きあったら嬉しいなって思います。あとはアーマーガーの背中に乗りたい。アーマーガーの背中に乗りたくなりました。あ、その T シャツかわいい。なんかあれです、インターネットつなげてるといろんな方の T シャツとかほら見れるじゃないですか。それ欲しいなっていうのがね結構あるので、探しに今度ね行こうかなって思います。これ落ちてくるかもしれないからやめよう。ボングリ収集も増やしていかないとですね。で、さっき見てきたピカチュウの巣穴をもう一回消さないと次の巣穴出ないんで、一回消してきます。ピカいっぱいいる。あ、なんか当たった。あ、ピンプクだ。あれ、ピンプクってレア枠じゃなかったっけ。あれ、びっくりマークの方じゃなかったっけ。多分確かそうだよね。前に捕まえに来た時びっくりマークでビビった気がする。2匹目だ。ソードでちょっと捕まえられなかった時のために持ってようと思います。かわいいよね、ベビーポケモン。大キノコ発見。ここの位置に出てるの初めてかもしれない。え、強くない？待って、ピカチュウに地面開くタイプでワルビアル星5はちょっと無理。行きますけど、ポケモンちょっと変えていこうと思います。これ持ってないから勝ちたい。よろしくお願いします。4人パッて集まってくれてめっちゃ嬉しい。ワルビアル持ってないんですよね。で、私ミュウツーにしました。地面開くタイプ。うお、ウルガモスがやばい、黄金に光っている。びっくりした。いや、そ、あ、かっこよすぎでしょ。いや、命初めて見た。ありがとうございます、いいもの見せてもらった。一応ここ抜群だったから連れてきたって感じです、一応ね。で、申し訳ない、でかくさせてもらおう。あとは他の方に何とかしてもらう。ワルビアルだと地面開くタイプなんで、虫フェアリー、氷、あと水、核と草かなの6種類が、バズン取れるんですけど、エスパータイプ、電気タイプは効かないよね。開くタイプ、地面タイプだから。で、
攻撃力が高いわけですよ。攻撃力が高いんですよ確か。だからどうしようかなっていうとこなんですよね。基礎経験値も結構良かった気がするんだけど、なんで一応ね罰ガードをかけながらなんとかしたいんですけど、うまくできるかがわからない。ザルード連れてきてくださってる方がいるから、多分ねジャングルヒール持ってるはずなので、何かの檻には使ってもらえるんだろうなってちょっと思ってます。私まだあれなんですよね、みんなで一緒に行ってる時に使ったことないんですよね。お、パワーフィップだ。さすが草技抜群ね。大アーク、あ、大丈夫？キュリム、もう幻伝説とあれですよ、ウルガモスの色違いなんて伝説級ですから、勝手にすごいですよね、この4体揃うことないのでかなり嬉しいです。しかも当たり負けしてないですよね。抜群取られて削られたりとかっていうのは多分技構成の中であるかもしれないけど、それでも耐久ありそうだからいけそうな気がする。もう半分だもんね。いやこれピカチュウ連れてこなくてよかった、ごめんね、ピカチュウで一緒に行くって言ったのに。虫のささめき、さすが虫技。ジャングルヒール、素晴らしい、ありがとうございます。これなんかあれだよね、なんだっけ、グッドを押すみたいなボタンがあったらもう押してる。ありがとうございます、素晴らしいなんて連携が取れているんだろう。でもこれでここのターンで終わるよね。食べ残し持ちそのままだね。私もそのまま使ってるんだけど、すごい楽。ザルード食べ残しってやっぱ合うんですねって思います。もう一回ナックルで削ろう。エースバーン連れてきてもよかったかもしれないですね。あのリベロだったら、倍付けタイプの1になるから倍付けが抜群がねプラスアルファにかかるのでいいかなと思ったんだけど、ミュウツーにしちゃった。耐久を考えてこっちにしちゃいました。ありがとうございます。でこれが取れれば何も言うことない。でも取れない可能性もあったりするから、ハイパーボールでちょっと投げとこう。よろしくお願いします。欲しい、持ってないから、これは欲しい。あと自分のキャラクターのショートカットがねかなり違和感です。可愛いねって言いながら変えたはいいんだけど、結構違和感だから多分ね速攻また変わると思う。入った、ありがとうございます。これみんな取れてるといいな。ワルビアル鎧鉱石3つで、あ、4つ持ちだ。 DD ラリアット持ってるんだね、ありがたい。図鑑に登録になりました。威嚇ポケモン凶暴だが獲物のために砂の中で何日も待つ。耐久がやばいね。忍耐強さも持っているぞ。もうなんかあれなんだね、忍耐のポケモンだって知らなかった。そうだったんだ。ボックスに送っておきます。うわー嬉しい、見に来てよかった。ということで、今回は危ない帽子ピカチュウと一緒にサトシの帽子をかぶって遊びに行ってきました。この動画が少しでも良かった方は高評価のボタン、チャンネルのご登録、コメントよろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた、 See you。